皆さんこんにちは。大阪府警察音楽隊です。私たち警察音楽隊は全員が交番やパトカーでの勤務など皆さんの身近なところで活動していた警察官の隊員で編成されています。警察音楽隊に在任している間は安全安心まちづくりを目指し、府民と警察を結ぶ音の架け橋として大阪府下各地において演奏を通じた警察広報活動メロディーパトロールを行っています。それではわずかな時間ではございますが、警察官らしい力強い演奏演技をどうぞお楽しみください。指揮は音楽隊学長中川誠です。1曲目はシンガーソングライターあいみょんの愛の花をお送りします。この曲は昨年の4月から放送されていた NHK 連続テレビ小説らんまんの主題歌として書き下ろされた曲です。この春開催された第96回選抜高等学校野球大会開会式の入場行進曲としても使用されました。大阪府警察音楽隊を含む近畿の警察音楽隊が選手を先導しながら行進をしました。今日は実際に開会式で演奏した行進曲をあの熱い甲子園の風を感じながらお楽しみください。それではお送りします。愛の花です。
愛の花をお送りしました。次はディズニー映画ズートピアの主題歌トライエブリシングをお送りします。新米警察官のウサギジュディと狐の詐欺師ニックが活躍するこの映画は2016年に公開され大ヒットを記録しました。主題歌トライエブリシングは頑張る人への応援ソングとなっており、聴けば元気になれる明るい曲です。今日は女性警察官で結成するカラーガード隊フレッシュウィンズが演技しますので、ぜひご覧ください。それではお送りします。トライエブリシングです。トライエブリシングをお送りしました。次はアニメ名探偵コナンのテーマ曲をお送りします。小学生探偵江戸川コナンがさまざまな事件を解決するこのアニメは長年放送されており、子供から大人まで幅広い世代に人気です。映画もたくさん公開されていますので、ご覧になられた方もいらっしゃるのではないでしょうか。それではお送りします。名探偵コナンです。
名探偵コナンをお送りしました。次はイギリスのバンドヒップスターイメージが1964年にリリースしたメイクハーマインをお送りします。メイクハーマインとは彼女を僕のものにするという意味で、通りすがりの女の子に恋をした男性の気持ちを描いています。今日はブラスロックアレンジに乗せてフレッシュウィンズがブラックビューグルという道具を使って演技しますので、どうぞご覧ください。それではお送りします。メイクハーマインです。
メイクハーマイをお送りしました。さて今日の演奏も次で最後となりました。最後は笠置シヅ子の代表曲東京ブギウギをお送りします。去年の10月から放送されてきた NHK 連続テレビ小説ブギウギの主人公スズ子のモデルとなった彼女は戦後ブギの女王として多くのヒット曲をリリースしました。この曲は CM でもよく使われていますので耳にされたことのある方も多いのではないでしょうか。それではお送りします。東京ブギウギです。それではアンコールをさせてもらいます。
YouTube や Instagram を利用して警察広報を発信しておりますので、興味のある方はぜひ一度ご覧ください。私たちはこれからも府民の皆さんが安心して暮らせる安全な街大阪を目指して、メロディーパトロールを続けてまいります。本日はどうもありがとうございました。この素晴らしい音楽隊とタラーマルの皆さんに大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございました。皆さん、最後に交通安全と掲げられたこの意味を今一度きっちりと覚えてお帰りくださいね。この素晴らしい音楽と、それから皆さん自身の命を守るためには交通ルールをきっちりと守らないといけないということを、今一度小さなお子さんにもお伝えいただきたいと思います。ここにお運びいただいて約1時間、本当にどうもありがとうございました。今日から10日間の交通安全運動週間だけが大事なんじゃないんです。交通安全ルールは毎日毎日の積み重ねがあって、それで皆さんの命が守られているんです。大事な人の命が失われないように、ご自身の大事な命を守っていただきたいと思います。交通安全運動の初日オープニングコンサート、このような素敵な場所で開催できまして、本当に海遊館の皆様ありがとうございました。そしてここにお集まりの皆様、どうもありがとうございました。これをもちましてオープニングコンサート終わらせていただきます。